パタ,タンカのリングネームで知られるクリス・チェイビスは、ラムビー族インディアンのプロレスラー。アメリカ合衆国ノースカロライナ州ペンブローク出身。1990年代前半の WWF において、インディアンスタイルのベビーフェイスとして活躍した。フィットネスクラブのインストラクターを経て、バディ・ロジャースの紹介で、プロレスラー養成所モンスターファクトリーに入門し、 1990年1月13日に、フィラデルフィアのインディー団体ホアにてデビュー。その後、地元ノースカロライナのナワに参戦して、ウォーイーグル、クリス・チェイビスのリングネームで活動。同年公開の映画、ダンス・ウィズ・ウルブズの大ヒットも追い風に、和風マクダニエル以来久々に登場したインディアンの大型ルーキーとして注目され、1991年末に、 WWF と契約。WWF では1992年、ラコタ語でバッファローを意味する多単価に改名し、ベビーフェイスの新鋭として売り出される。同年4月5日のレッスルマニア8では、リック・マーテルからフォール勝ちを収め、以降もフレンチ・インディアン戦争を題材にマーテルとの構想が展開された。翌1993年4月4日のレッスルマニア9では、 ショーン・マイケルズのインターコンチネンタル王座に挑戦、リングアウト勝ちを収めている。同年6月13日には、キング・オブ・ザ・リングの決勝トーナメントにも出場。その後は、モンスター・ファクトリーの先輩でもあるバンバン・ビガロや、IRS などと構想した。WWF では1970年代に、活躍した、インディアンレスラーの先達チーフ J ・ストロンボーの、 弟子という設定のもと、勇猛果敢なファイトスタイルで支持を獲得。彼が試合中に劣勢になると、観客は一斉に、インディアンの祈りの歌を合唱し、攻撃に転じるとおたけびを上げて応援した。WWF と提携していたテネシー州メンフィスの、アスワにも参戦し、1993年9月13日に、ジェリーローラーからアスワ統一世界ヘビー級王座を、ダッシュ。 1994年5月には、WWF マニュアツアーにおいて初来日を果たした。同年は、横綱の WWF 世界ヘビー級王座にも再三挑戦している。1994年8月29日、サマースラムで行われたルガー戦で、テッドデビアスに買収されたというアングルの元ヒールに転校。以降、 デビアス率いるミリオンダラーコーポレーションの一員となり、コスチュームのイメージカラーを黒に変更するなどヒールらしさを演出したが、もともとベビーフェイス色の強いキャラクターだったため観客の反応は鈍く、ヒールターンは失敗に終わる。その後は、ニューカマーのジョバー的な役回りが多くなり、家族と過ごす時間が欲しいという本人の希望もあって、百九十六年三月を、 最後に WWF を離脱。1997年、タタンカとファルコンコプリス以降は WCW 入りも噂されたがオファーには応じず、インディー団体にベビーフェイスのスペシャルゲストとして単発的に出場。1998年10月には、フロリダ州タンパで行われたトーナメント決勝で、シットビシャスを破り、復活したスタンピード。 北米ヘビー級王座の初代チャンピオンとなった。2000年の夏には、カートヘニングや、ロードウォリアーズと共に、オーストラリアに遠征、ワンマンギャングとオーストラレジアンヘビー級王座を、争った。2005年8月1日、インディアン居留地のある、コネチカット州、モヒガンさんで行われた、ローで9年半ぶりに、WWE に登場。 友人との三分間のシングルマッチを行い、乱入してきたカートアングルを友人と協力して蹴散らすなど、大歓声で迎えられた。同年の末より WWE とフルタイム出場の契約を交わし、翌2006年1月29日のロイヤルランブルに出場。以降、スマックダウンの所属となる。2月19日のノーウェイアウトでは、マット・ハーディのパートナーとなり、 MNM から勝利を収めた。その後もベテランのベビーフェイスとして、シルバングラニエラとのミニ構想を行うが、連敗が続きレフェリーに不信を抱くキャラクターになるなど、ブックに恵まれないまま2007年1月に WWE を解雇された。以後、2008年は、イギリスのオールスターレスリングに出場。2009年12月17日には、ティエネに登場し、 ジェイリーサルを破っている。2010年11月15日、オールドスクールエディションと銘打って行われた、スペシャル版の、ローに出演。デビアス、IRS、ダスティ・ローデス、ジム・ドゥガン、ロン・シモンズ、アクサナ、マリースラと共に、バックステージのスキットに参加し、ローデスの入場テーマ曲コモンマンブギに合わせ、かつてリング上で見せたインディアンの戦いの舞を踊った。 2015年11月、WWE とのレジェンド契約が結ばれる。2016年4月3日に開催された、レッスルマニア32では、アンドレザジャイアントメモリアルバトルロイヤルに出場した。ありがとうございます。